日本神奈川県横浜市神奈川区、亀住町亀住町は、神奈川県横浜市神奈川区の町名。町名のない単独町名である、住居表示未実施区域。神奈川区東部に位置する。北で、浦島高市、北東の踏切上の一点で七島町、東で小安通、南東で、浦島町、南で新町、西で、東神奈川、 北西の線路上の一点で建町と隣接する。北の JR 東日本東海道本線、横浜線及び南の京急本線に挟まれた市街地にあたる。1932年1月1日、神奈川町あざ浦島岡及び新町のそれぞれ一部から町として新設された。百七十六年、一部を分離して東神奈川二丁目とし、神奈川通り、 コヤス2の各一部を編入した。1931年に建設された神奈川県立金属工業指導所は、第二次世界大戦後に米軍神奈川ミルクプラントとされ、町域内の少なからぬ部分を占めていたが、2000年3月31日に返還された。町名は付近に浦島伝説で知られる浦島山があることによる。 2021年7月31日現在の世帯数と人口は以下の通りである。国勢調査による人口の推移。国勢調査による世帯数の推移。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。2016年現在の経済センサス調査による事業所数と従業員数は以下の通りである。JR 東日本東海道本線。 横浜線が通るが駅は設置されていない。南部に京急本線、神奈川新町駅が設置され、ホームの全体を含んだ駅の大部分を占める。町内の警察の管轄区域は以下の通りである。ありがとうございます。